皆さんこんにちは、 B レジェンド大林です。今回はですね、私が競技者として実践している減量方法についてちょっとお話をさせていただければなと思います。私が実践している減量方法、リーンゲインズという方法なんですが、ひょっとしたらね、皆さんの中にも聞いたことがある方いらっしゃるかもしれないです。それほど有名ではないんですけども、8時間ダイエットとかいう名前で聞いたこともあるかなぐらいの感じではあるんですけども、夏も近くなってきてですね、ダイエットしたいっていう方も多いかと思いますので、少しでもですね参考になればなと思いまして、ちょっとこの私が実践してますリーンゲインズについて、まずこの動画ではそのリーンゲインズってそもそもどういうものなのかっていうところをですね、お話をさせていただければなと思います。このリーンゲインズなんですけども、私が考えた方法ではなくてですね、もともとスウェーデンの、マーティン・バークハンという、スウェーデン人の方が開発した減量方法になります。で、大きな特徴が2つありまして、まず1つがプチ断食を毎日していくということですね。具体的に言いますと、1日24時間のうち16時間は断食をしてもらいます。で、残りの8時間で、食事をとっていただくというサイクルをこう毎日繰り返していくということになります。分かりやすく言うと、もう朝食を抜いてしまって、昼食と夕食だけという形、をとっていただくようなイメージになります。そして2つ目は、このプチ断食とですね、トレーニングを組み合わせて、効率よくこう体脂肪を落として、筋肉量の多い体を作っていくという方法ですね。この2つがリーンゲインズの大きなポイントです。勘違いしてもらいたくないのがですね、よく8時間ダイエットっていう名前で目にする情報ですと、こう8時間以内であれば何を食べても大丈夫、どれだけ食べても大丈夫っていう人がいるんですけども、それは完全に間違いです。8時間以内であっても消費する以上にカロリーを取ってしまえば当然太ります。なので、こう8時間以内に食事を収めるのに加えて、しっかりとこう食事の管理も必要になってきますので、そこだけは誤解のないようにお願いいたしますということと、あとはですね、当然食事だけで体を変えていくっていうのは難しいので、やっぱりトレーニングもしっかりしてほしいということですね。減量においてはですね、食事かトレーニングかどちらが大切かと言われると、やっぱり食事の方が大事なんですね。人によってはですね、トレーニングが3割、食事が7割、もっとこう食事の比率が大きいっていう人もいるぐらい、やっぱり食事の管理っていうのが大事になってくるんで、人によってはね、極端なことを言ってしまえば食事の管理だけでも痩せることはできるんですが、それだけでは限界がありますし、やっぱり食事制限だけで痩せようと思うと、どうしてもですね、リバウンドのリスクが大きくなってしまうので、しっかりとプチ断食とトレーニングも組み合わせて運動習慣を身につけていただいてですね、体脂肪を落としながらしっかり筋肉もつけていくようなダイエットをしていただければなと思います。そうしましたらですね、次回からはどういうふうにこうリーンゲインズをやっていったらいいのかっていうところをですね、解説をしていけたらと思いますので、続きが気になる方はですね、グッドボタン、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いいたしましょう。さようなら。